心たぎる B リーグチェアマンの島田慎二です。相方のバスケットボールキング村上です。島田のマイクはバスケットボールキングのコンテンツとして毎週木曜に更新しています。はい、ということで、まあ、公開日がちょうど9月の19日ということで、いよいよ9月も中旬から後半に入ってくるところですけども、うん、まあね、もう多分公開されてる頃には夏ももう終わって少し涼しくなってたらいいなとか思いつつ、いよいよ開幕も近づいてくるなという感じですけども、うん、気分的にどうなんですか。やっぱりこういよいよ新しいシーズン来るなっていう盛り上がりとか、うん、もうそんなものはとっくに通り越してっていう感じなんですか。いやいや、もうこの辺になってくるとほら、選手を集めた開幕前のイベントがあったりとか、はいはいはい、うん、ディップオフカンファレンスとかですね、そのメディアの取材とか、はい、開幕に際してのその意気込みはとか、はい、まあ、開幕特集号に載せるんで取材がとかっつって、うんうんうん、もう大体この間 もう開幕尽くしなんですよ。あ、だから嫌がおうにももう、もう開幕しますねっていう雰囲気はもう毎年感じますよね。あ、はい、やっぱそうなんですね、うん、ちょうどじゃあ、まあ、いよいよっていう気持ちにやっぱなってくる時期だなっていう。まあ、でもだいぶ緊張感が高まりますよね。もちろんチームも、うんうん、選手とかの現場もそうだし、フロントも開幕戦集客とか、はい、観覧とか何節ぐらいまで席どんくらい待ってるのかとかって、うんうん、シビアにみんなコントロールしてる時期なんで、うんうんうん、どこも緊張感高まってますけど、リーグの立場としてもやっぱ始まるなって。そうですよね、また1000試合以上の、ね、ゲームを回していかなきゃいけないわけですから、うんうんうん、あっという間に始まってあっという間に終わってね、はい、またオフもあっという間に終わってってこれ繰り返していくんですけど、はい、また来たなって感じしますよ。なるほどですね、うん、はい、ということで本編では、まあ、その新シーズンに向けた準備ということについて少し触れていこうかなというふうに思いますので、はい、お楽しみください、うん、はい、それでは島田のマイクスタートです。島田のマイク、この番組は全国ドライバー応援プロジェクトの提供でお送りします。はい、ということで本編では、リソナグループ B リーグ2024-25シーズンの開幕いよいよ迫るということで、かなりねお忙しい日々を過ごされているようですけども、はい、ちょっとまず気になったのが全選手ミーティング、それから審判講習会みたいな、こういかにもまあ開幕への準備という、うんうんうん、まあ、事業というかイベントもあったようですけども、うんうん、この全選手ミーティングってどういうことをされるものなんですか。全選手ミーティングってのは毎年この時期にやってるんですよ、はい、なんかこうトラブった時に招集して、うんうん、その目的をバシッと伝えるっていうようなこともイレギュラーでありますけど、はい、うんうん、基本的にこの時期にいよいよ開幕だけどみんなでこれこれこの辺を今シーズンは大事にして頑張ろうねみたいなことを毎年やってるんで、はい、なんかスペシャルなことがあったわけではなくて、うん、実はこの時期はいろんなことやってるんですよ。その例えば今月だけでももうすでに、まあ、この全選手研修で選手向けですね、はいはい、あと全レフリー審判向け、 あと全 GM 向け、うんうん、あとはゲームディレクターっていって各 PBA、うんうん、バスケットボール協会 その専務理事の皆様方がホームゲームをこう差配していただいてる、はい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 、その方たちを集めて、うん、今シーズンもよろしくお願いしますとか、うんうんうん、実はその開幕に際してその本当に大変お世話になる方々にはこう挨拶みたいなことをする場面を設けてるんですよ。まあ、その中でまあ一番大きなイベントといえばこの全選手ミーティングで、うんうん、今回はねまずパリ五輪の選手たち、はい、活躍した選手たちへのねぎらいと、はい、まあ、一方でそのラージリストからね一緒に合宿に参加してくれた選手たち、かつまあ日頃からね切磋琢磨してる選手たち、まあみんなのね、まあ総力戦であそこまで行けたと思うし、結果は出なかったけど世界の背中が確実に見えてきたからみんなで頑張ろうみたいな話だったり、まあだからこそこう注目が集まってるんでね、やっぱりみんなの一挙手一投足がファンとか世の中から見られてるから振る舞いっていうのはやっぱ気をつけなきゃいけないよねって、うん、まだまだ我々はそういうことに感度高めにいなきゃいけないし、うん、多くの方たちにサポートされて今の位置があるんでね、うん、そこを忘れないようにっていうこととかね、うんうん、あとクラブリーグにおいてもファンサービスとか広報活動とかね、まあ、そういう、こう取り扱いを積極的にしてくれてるメディアの皆様とかもたくさんいるんでね、はい、そういったところにも疲労もあるだろうけどできる限り協力してとか、まあ
なんかそんな話をまずはメインにして、あとは2026年の B 革新においてもこの改革はまあいろいろ選手たちも思うことはあるかもしれないけども、はいはい、まあ、NBA に続く世界第2のリーグになりますとか、うん、みんなのその経済的なハッピーも考えてるし、うんうん、リーグのビジネスのスケールアップすることも考えてるし、はい、まあ、それはなんかビジネスのためにビジネスしてるわけじゃなくて、うんうん、選手たちファーストで選手たちの環境改善、未来の子どもたちにとっても良い状況を作るためにやってることなんで、うんうん、そこにはやっぱお金もかかると、うんうん、鶏卵なんでビジネスと競技っていうのはもう常に背中合わせなんで一緒になってやってることなんで、うんうん、もしかするとビジネスに先行しているように見えるかもしれないけど、うんうん、それも全部選手のためであり、うん、まあ、みんなも遅から早から引退するんだから、うん、その後にねセカンドキャリアといっても厳しいってなったら、うんうん、意味ないでしょって、はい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 、だから、うん、最終的には、うん、みんなのことを考えて将来的な、うん、みんなことも考えて今改革を進めてるから理解してねとか、うんうんうん、あと感動立国そんな未来を作っていきたいねとか、うんうん、ワクワクするような未来を作るためにみんなも一緒に頑張ろうとか、うん、結構今回はねかなり厚めにメッセージを伝えたつもりですね。30分ぐらいなんですけど、うん、私が15分喋ってるんですけど通訳が15分入るんで、あ、結局私が喋ったのは15分ぐらいで、はいはい、あの、まあ、コンパクトにまとめてるんですけど、うん、まあ、トータル30分ぐらい選手たちには伝えたんで、うん、毎年やってますけどもうオリンピックアートっていうのもあったし、うんうんうん、感動立国とかっていう未来ビジョンとか B 革新のこの絵姿も、うん、まあ、クリアになってきてる時だからこそ、まあ、それなりにパッショナブルに伝えたつもりですね。結構じゃあ、まあ、その先の目標だったりビジョンだったり、うん、まあ、何のためのリーグであって、そうそうそう、ゲームなのかっていうことを改めてきっちりとも説明されてるっていう感じなんですかね。そうそう、選手会とかとね、うん、こう個別話すことあるけど全員に同じトーンで言うって大事じゃないですか、うん、大事ですよね。だからその B 革新のこともちゃんと本音で話してるし、感動立国みたいなこともちゃんと話してるし、うん、で中期目標とかでこれだけ大きなアリーナもどんどんできてくるし、うん、大きくなろうとしてるんだよとか、うん、なんかそういうのを全部伝えましたね。あ、うん、なるほど、うん、じゃあその辺もちゃんとこうある程度、あ、そういうことなんだっていうことをもう胸に、うん、まあ、新しいシーズンに各選手、うん、まあ、スタッフだったりっていうところも、うん、まあ、望んでいくよっていう、そんな感じなんですかね。そうそう、大事なことは、うん、そのリーグとかクラブの経営と選手たちの現場で汗かいて努力をしてることは、うんうんうん、これは分断されてるものじゃなくて、うん、つながってるものであり、ね、なんか対立対峙するものではなくて、うん、仲間であると、うんうん、だから一緒になって、同じ方向を結んでて、ね、そう、同じ方向を見て B リーグを盛り上げていく、うん、かつ日本のバスケット界を一緒になって盛り上げていこうじゃないかっていう、うんうんうん、まあ、そんな話をしましたね。なるほどですね、うん、そっか、まあ、そういう話を聞くとなおさらこう新シーズン、そしてこの先の、うん、まあ、バスケットボール界の未来が楽しみだなというふうには思いますけどね、うん、はい、ありがとうございます。そしてそういったまあ全選手ミーティング以外にも引き続きやっぱこの出張シリーズも盛りだくさんということで、ちょっと遠いところというか古いものからいきますと徳島出張にも行かれてたということ で、うんうん、そうなんですよ。これは何をされに、結構ちょうど台風とか来て大変な時期でしたよね。そうなんですよ、もう台風とのもうにらめっこみたいな感じで行かれちゃう、ね、もう行けないんじゃないかと思ったら行けるよって言ったら帰れないみたいなそうですよね。いや、もう大変でしたね。あ、はい、で、まあ、これはもう普通にクラブ支援で、はいはい、徳島が去年立ち上がってね、うん、シーズン目を迎えるにあたって、うんうん、いや本当に立派なクラブで、はい、まだ2年目なのに、うん、メディアドゥさんというオーナー会社の藤田さんという本当に私も大好きなんですけど、リーダーシップのある方がね、皆さんを招集してフロント、オーナーサイドのスタッフ、選手、うん、全員集めて、あ、そのクラブの方針、はい、ビジョンみたいなものをちゃんと共有して、うん、こういう思いでこういうことを大事にしてみんなでこの後未来を作っていこうっていう、うん、まあ、イベントがあったんですよ、社内的な。そこに来られませんかっていうオファーがあって、あ、はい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 、行きましたと。でそこで、なんていうのかな、みんなが今進んでる道は間違ってないし、うん、良き方向に進んでると思うから、うん、頑張ろうみたいな、まあ、そのイベントでちょっと冒頭ご挨拶させてもらったりとか、うんうん、させていただきましたと、うん、まあ、それが一番の、まあ、一つの目的で、はいはいはい、次の日は徳島県の後藤田知事であるとか、はい、徳島市の、うん、
遠藤市長とか四国放送阿波銀行、徳島大正銀行、徳島新聞さんといわゆる株主の皆様とか、はいはいはい、地元メディアの皆様とか、うん、まあ、地元の銀行さんとかね、うん、いわゆる大事なステークホルダーの皆さんを一気にうわーっと回ってで夜、はい、そのファンの皆様本当1000人ぐらい来る予定だったんですけども、うんうん、台風がすごくて、いや、そうだったですよね、もうね大変だったんですよそこ、うん、外もう嵐のような感じで、はいはい、それでも700人ぐらい来て、あ、すごいですね、もう皆さんよく来られて、もう途中でちょっとうちがなんか浸水しそうなんで帰りますとかっていう人がいたりとかしていや結構直撃でしたもんね、そもそもこんな時にすいませんとかって言いながら、うん、みんな来てくれて、要は選手たちがあの、うん、初めて、ファンの皆様に今シーズンのメンバーを挨拶したり、私ととかその藤田社長とかとトークセッションしたりとか、うん、まあ、臼杵社長とかも熱いスピーチをしたりとかということで、うんうん、いわゆるファンイベントみたいなところに、はい、参加をしました、結構じゃあ実りのあるというか充実した慌ただしい感じでしたけども、うん、あれですね、いろんな方と触れ合ってという徳島出張だったという感じですかね。そうですね、もう本当にここまでね、あのまだ出来たてほやほやのクラブが、うん、地元をこう巻き込んでる、うんうん、それもいい形で誰かがいがみ合ったりね、うんうん、これスポーツあのクラブってすごい難しいんですよ、うん、こっちを立てればあっちを立たないというか、うんうん、いう状況に陥って、うん、本当に、まあ、それが難攻不落な結構大きな要素なんですよね、このビジネスの、うん、なるほど、うん、そういう意味ではこう強め広め、うん、誰もこうなんていうのかな、嫉妬したりね、うんうん、嫌がったりしないような形で上手に地元を巻き込んでるっていう意味では、うんうん、相当稀有な、うん、クラブだなと思いましたよ。なるほどですね、多分どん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 良いクラブになっていくなと思いますね、うんうんうん、はい、楽しみですね、ご期待ください、はい、そして徳島の後には福島にも行かれてましたよね、うんうん、福島はこれまたどういった目的で、福島はボンズのオーナーの指揮役のね、安藤社長とクラブの社長の西田さんと私で、うん、ファン向けファン、地元の自治体、はい、スポンサーの皆さんに向けた、うん、要はトークセッションみたいな、お、うん、はいはいはい、要は今の B リーグがどんなことをやろうとしてるかっていうことと、うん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 、福島ファイヤーボーンズがその中でどういう位置づけなのかみたいなことを、あ、まあ、私も喋るし皆さんもそれぞれの立場で喋って、うんうん、まあ、セッションも行うというような、まあ、イベントで行ってきた、はいはい、うん、福島も本当に式学さんがオーナーになられて4年経って、うん、まさに私と同じ時を過ごしてるんですけど、はいはい、コロナで厳しい時にね経験を引き受けて本当、うん、大変だったんですけど、元に 1,2 億ぐらいしかなかった売上が今もう8億ぐらいまで来てるんですよ、この4年間で。すごいジャンプアップですね。だから本当に経営改善されて、うん、結果を出されて、うん、もう入場者数も増えて、うん、まあ、地方クラブでこう勝ち残っていくためにはどうしたらいいかみたいな会を、うんうん、なんとかこう手繰り寄せようとしてね、うんうん、頑張ってらっしゃるクラブで、うんうん、まあ、ここも地方クラブの優としてね、うん、将来頑張ってくれるんじゃないかなって期待してますよ、はい、楽しみですね、はい、で、まあ、アリーナも今回ここは改修なんですよ、はいはいはい、フルリノベーションに近い改修なので、改修現場って私初めて行ったんですけど、ね、はいはいはい、新設は多いけど、うん、もう全然変わるから、うん、楽しみですね。楽しみ、逆に古いものを知ってるがゆえに、うん、あ、こんな変わるんだっていう、そこのまた新設とは違う楽しみがちょっとありますよね。そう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 、新しいのがこう違う場所にボーンとでかいのができるのも、うんうんうん、まあ、それはすごいけど、まあ、それワクワクしますけどね。回収のビフォーアフターみたいなのってまだわからないんですよね、うんうん、まさに生まれ変わるっていう、そういう感じですかね。外は変わってないけど、うん、中を変えるってことだから、面白いですね、うん、なるほどな、まあ、そんなこんなでね、うんうん、サブアリーナがファイアンボーンズの練習場に変わるみたいで、うんうんうん、そのホームアリーナのすぐ横で日頃練習するようになったりとか、うん、そうするとそこに、ま、ちょっとちょっとした街づくりみたいなのが入るみたいで、うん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 、いわゆるファンの皆様と選手たちがすごい身近な、うん、あの距離感で、うんうんうん、まあいいね、作用を起こしていくんじゃないかなと思いますね、うんうん、楽しみですね、はい、はい、ありがとうございます。そして、こちらはそうですね、これは直近ですけど愛知セントラルカップへ
まあ、視察というか行かれてということで、まあ、あの、三栄ネオフェニックスが優勝ということでしたけども、うん、まあ、名古屋ダイヤモンドドルフィンズ、シーホース三河、ファイティングイーグルス、名古屋が参加したということで、まあ、共催中京テレビさんということだったようですけども、うんうんうん、いかがでした？大会の様子というか、雰囲気。めちゃめちゃ盛り上がってましたね。うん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 、まあ、何がすごいかって、うんうん、まあ、中京テレビさんが開局55周年の、うん、周年事業として、今回やったんですよ、うんうん、だからなかなかバスケットを中継するってことは過去にもなかったんですけど、うんうんうん、今回決勝戦は中継もしていただいたりして、うんうんうん、でかつね、うん、優勝賞金が550万あ、へー、まあ、55周年なだけに550万、なるほど、で MVP とか、うん、あのアシストとか得点王とか、うん、ね、あ、そういう個人賞までつけてたので、それなりに迫力のある大会 で、はい、あ、そうですね、かつ、うん、会場もたくさんのお客さんが来られてて、うんうん、まあ、プレーもね、うん、プレーシーズンっていうかこの時期のカップ戦とはいえ、うん、賞金がかかるとはいえ、うんうん、ここまでやるっていうぐらい、まあ、ルーズボールにはガツガツ飛び込むのは、はいはいはい、激しくて大丈夫かっていうぐらい心配になるぐらい、私がちょっと心配になるぐらいの心配になるぐらい、でもすごいですね、そんなテンションでやるんですね。でも、 そう、でも見てる方はめちゃめちゃ面白かったですね、うん、またこう愛知県っていうこの場所があれですよね、うん、まあ、強いチームがこうギュッと揃ってるっていうところもありますかね。そう、 B1 クラブが4つ1つの県に存在してるというのは当然ここしかなくて、うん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 、4つのクラブのカップ戦というのが今回第1回で行われたんですけど、来年以降もやっていこうというふうに社長もおっしゃってたので、ああ、そうなんですね、うん、これが続いていけばね、うん、東北カップに続く、うん、あの2つ目のね、はい、この継続的なカップ戦になっていくでしょうから、うんうん、いや、それ B1 の4チームでねやってるっていうのは毎試合ダービーマッチみたいなもんじゃないですか。ああ、そうですよね。だから負けられない戦いがね、うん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 、あってね、やっぱその賞金とか云々だけじゃなくて、なんか負けられないプライドみたいなのがあるんでしょうね。あれはあれですごいカップ戦だったなと思いました、うん、でも3円は強かったですね。あ、強かったですか、やっぱり、うん、まず仕上がり具合が、うん、ダイヤモンドドルフィンズも FE さんももちろんそうなんですけど、三河さんもいい感じでしたし、うん、3円とかのディフェンスはもう強烈でしたね。あ、そうなんです、はい、この時期からもこの時期すごいな。シーズン明けたらもうえらいことになってそうですね。えらいことになっちゃってるんじゃないですか。なるほど、うん、まあ、昨年ね、うん、あの中地区と西地区 の、 あのシーズンね、うん、優勝を果たしてるクラブが4つのクラブの中で2つ出てるわけですから、まあ、今年もやってくれるんじゃないですか。いや、楽しみですね、はい、なんかまあそういう機会がまたファンの皆さんに提供されてるっていうのはまたね、うん、ファンにとっては非常に嬉しいですよね。嬉しいと思いますね、はいはい、ありがとうございます。ということで非常に忙しいこうまた開幕前の準備ということですけども、うん、改めていよいよ開幕に向けて一言いただければと思いますけども、うん、今年はね、うん、毎年言ってるんですけど、うん、まあ、毎年かここ数年ね、うん、だんだんこうどこが優勝するかわからないリーグに今なりかけてるよねって、うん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 、なんとなく10クラブぐらいが優勝するかもしれない可能性があるんじゃねえのみたいな感じで、もともと4つぐらいから6つ、うん、8つみたいな、だんだん増えてきた感じがありますよね、はい、イメージ、はいはいはい、ありますね。で今年はまたさらにバージョンアップしてんじゃないかな。おお、もう群雄割拠ですね、じゃあ、うん、へ、うん、当然渡辺雄太選手も加入してね、うんうんうん、千葉ジェッツの前評判高かったりとかしてて、うん、それはもうもちろん素晴らしいチームだから、うん、あの引っ張っていくでしょうけど、うんうん、もう今見てる感じだとどこも、うん、やっぱ補強も含めてチーム作りもうまくいってるんで、うん、本当に分かんないですね。これはまあ結構やっぱ経営ベースが安定してきてるチームが増えたみたいなことも、そうやってこう群雄割拠に突入していく流れの中にはあるんですかね。いや、間違いないと思いますね、うん、そのやっぱ経営面が良くなってきてる、選手補強もそうだけど、うん、そのトレーナーとかそのチームサポートサイドとか、うん、ヘッドコーチとかアシスタントとかそのアナリストとか、うんうん、いわゆる勝つためのアプローチって別にいい選手を取るだけではないじゃないですか、うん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 、でそういう、そう総合力もクラブの力はこうバージョンアップしてるんで、うん、そういう意味でもね、やっぱ外国籍選手のレベルも、うん、もう毎年上がってますけど、今年はまた、毎年過去一だと思うんですけど、はい、今年は多分また塗り替えるぐらいのレベルなんで、日本人選手も成長してるし、はい、外国籍選手の日本でプレーする選手のレベルも上がってるし、うんうん、アジアから来るアジア枠の選手も上がってるし、まあ、毎年あのコート上のクオリティも上がっていってるんで、うん、楽しみですよね。いやー、乞うご期待です、はい、ということで、はい、リソナグループ B リーグ2024-25シーズン先出し開幕は10月3日ということになっております、はい、ぜひ楽しみに10月3日を待ちましょう。はい、島田のマイク
島田のマイク。この番組は全国ドライバー応援プロジェクトの提供でお送りしました。はい、ということで本編では、まあ、この開幕に向けてのね、慌ただしい日々を振り返りながら、全選手ミーティングであり、出張シリーズでありということをご報告させていただきました。ということで、なかなかお忙しいんでね、体調の方がちょっと心配ですけど、大丈夫そうですか？大丈夫ですね。慣れてるぞと。多分。ちょっともう。いけるとこまで行きますよ。まあ、らしいといえばらしいコメントもいただきましたけど、はい、突然ガタが来るかもしれませんね。いけるとこまで来ます。まあ結構でもね、そういう意味ではタフですからね。タフ、はい、もう相当タフですよ。はい、はいはい、大丈夫です。わかりました。ということで、じゃあ開幕までまずは走り抜けていただければというふうに、ちょっと天気とかね、台風とかがまたなんか9月も多いとか知ってるから、なんかそういうのもね、プレーシーズンの時とかに当たったりとかして、なんかそういうの心配だなと思いますけど、まあこればっかりはね、はい、どうしようもないんで、はい、みんなでね、乗り越えていければなと思います。はい、はい、島田のマイクではリスナーのあなたからのメッセージを受け付け中です。私への質問、企画のリクエスト、お悩み相談、安産祈願、何でも構いません、番組で紹介させていただいた方には島田のマイクオリジナルステッカーを差し上げております。宛先は概要欄に載せております。あなたからのお便りお待ちしております。島田のマイク、ここまでのお相手は心たぎるミーリングチェアマンの島田真嗣と相方の村上でした。また来週。お聞きいただいたコンテンツは、制作バスケットボールキング、制作協力 B リーグ、配信日本放送でお届けしました。